んにちは、ルナです。今日は私の最近の巻き髪を紹介していきたいと思います。いつものように単純に巻き髪を紹介してるんじゃなくて、寝起きからのすごいボサボサの髪から紹介しているので、ぜひ最後まで見ていってください。ではちょっと次に飛ぶのが、私のめちゃくちゃ髪がボサボサの状態なんですけど、スタートしていきたいと思います。ではスタート。はい、ではボサボサの状態から髪を巻いていきたいと思います。このね、もう私髪を乾かさずに寝ちゃうので、内側のうねりとか、あとはもうひどい後ろのこのボサボサ感とかすごいんですよ。なのでとりあえずいつも使っているダイアンのパーフェクトミストをちょっと髪にシュッシュッてしていきたいと思います。もうね、あとこんぐらいしかない。めっちゃ使ってる。特に後ろの根元、後頭部の根元とこの辺にまんべんなく、本当にボサボサ。パーフェクトミスト1本でダメージ補修、ツヤアップ、保湿、カラーケアとかいろいろやってくれるみたいです。これとりあえず髪をちょっと結構濡らしたら、このドライヤーでブーンと乾かしていきます。こういう感じでちょっとこうやってやって、風を中間にこうやって入れながらやったんですけど、ほらちょっとやるだけでもうこんなぐちゃぐちゃの髪がこういう風に、まあ、まとまってくれます。なのでとりあえず巻く前はこれをやってます。こっちもやっていきます。はい、こっちも終わりました。全体的にさっきよりふんわりまっすぐなったと思います。で後ろの髪にもちょっと空気入れながらまっすぐにしたので、そうで、私よく前髪の質問が来るんですけど、前髪は特に朝起きてからも前髪だけはこういう感じで分けられてるので、触ったりしないです。もう濡らしたりも前髪はしないで、まあこのままちゃんとアイロンで巻いていく感じです。なので巻く前に、まあ、寝癖すごい時、いつもすごいんですけどは、こういう感じでミストかけてドライヤーをやるっていう感じです。で今から巻いていきたいと思います。で巻く前にちょっと私が最近ハマってる白のホワイトリリーヘアオイルを塗りたいと思います。めちゃくちゃいい匂いなの。一プッシュぐらいを、ちょっと毛先にね、塗りすぎるとかなりウエッティー感出てしまうので、でもウエッティー感出したい方は 3,4 プッシュぐらい塗っていいと思います。でも私は1プッシュでちょっと髪をまとめる感じで、こうでアイロンを温めます。アイロンはいつも使っているこのクレイツのカールプロ32です。で温度は180度にしてあります。高めで温まったので巻いていきます。もう私巻き方はずっとあんまり変わってないんですけど、まあまた紹介してほしいということだったので紹介していきたいと思います。皆さんも一緒に練習してみてください。温度は、まあ、180度じゃなくても低めでも大丈夫だと思います。でまず私がやっていくのは毛先から、毛先を外跳ねにしていきます。毛先は巻き残し安いので、あらかじめ最初に外巻きにしていきます。この時やけどに気をつけてください。こういう風にちょっとずつ取って、毛先だけをまずは外巻きにしていきます。巻くのが苦手な人でもまず最初全体的に毛先を外巻きにするだけで巻き残しもなく巻けると思います。私的には 32mm のコテが、まあ、細すぎなく太すぎなくちょうどいいかなって思っています。
後ろの髪も外跳ねにしていきます。まずはこういう感じに外跳ねにします。はい、で全体的にこういう風に外跳ねし終わったら顔の横の毛から巻いていきます。こっちから巻くけど、耳のちょっと手前ぐらいのラインの線でまずは取って、ちょっと細めです。髪周りはこういう風に挟む方を内にして挟みます。で外に巻く、これが外巻きです。で外巻きして外します。で最後まで外さないでくるくるした状態でまたくるくるします。わかるかな、でも動画通りにやれば多分できるはずです。で外すとこういう感じになって、これをちょっと放置しておきます。でまた耳の後ろぐらいのラインを取って同じ巻き方をします。挟む方を内にして挟んで外側に巻く。耳の近くだから気をつけて、温めて巻いたら最後まで外さないでまたこうやってやってね、くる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 また巻いていきます。でもこの巻き方は顔周りの2束だけにしています。こうやってやったら終わり。そしたらもうあと他は全部外巻きとか内巻きとかミックスにしていきます。これは外巻きだね。で次は内巻きにする場合は挟む方を外側にして真ん中に挟んで内側に巻く、これが内巻きです。前髪は最後に巻きます。そしたらもうねこっち半分巻けました。で熱が冷めてからほぐします。熱があるままほぐしちゃうと巻きが取れやすくなったりするので、熱が冷めてからほぐしていきたいと思います。こっちと同様耳の横のラインぐらいを取って、このね挟む方を内にして挟んで外側に巻きます。でくるくるっとして最後まで取らずにそのまままた巻いていきます。あー暑い。顔周りは絶対外巻きにします。私はなんか顔周り内巻きだとね似合わないんですよね。だから右と左半分ずつに分けて巻くと巻きやすいです。こっちとやり方同じです。くるくるって最後にやると取らないんでまた巻く。はい、であとここからはもう外打ち外打ちってミックス巻きをしていきます。外巻き巻くのが苦手な方は一束ずつ細く取るのがおすすめです。巻きやすくなります。後ろの毛も忘れずに後ろから取ってちゃんと巻いていきます。こっちはねもう熱が多分冷めてると思います。はい、そしたらこっちをほぐしていきます。こっちはねちょっと熱を冷ましたいと思います。こういう風にほぐしていきます。こういう感じ。そうでこっちもねこっちも外すとこういう感じです。かわいい。で前髪を今からやっていきます。はい、前髪はこっちのね毛、前髪ね実際今ねこんぐらいなんですよ。全然こうやって下ろしたら前髪にできるぐらいの長さなんですけど、今日は分けてます。でこの短い毛と長い毛を一緒に掴んでこうやって一緒に挟みます。で外巻きに肩をつけます。するとこの短い毛がこうやってふわって外に巻いてくれるので長い前髪みたいな感じの雰囲気作りができます。こっちも同様で挟む方を置いて挟んで長い毛と一緒に外巻きにこうやって一緒に
巻きます。こういう感じかな。だからこういう感じになる、外にふわっとなるので、こうやって一緒にここの髪となじませて外にしたら、こういうふんわり前髪を作ることができます。あの、前髪ふわってどうやってしてますかってすごいコメント来るんですけど、ただ横の毛と同じように外巻きにしてるだけで、まあ、特にこのトップの部分をふわっとさせるためにこうやって増すとかはないんですよね。なのでいつも、まあ、こういう感じでこの横の毛と同じように外巻きにしています。どうでしょうか。で、時間が経つとこういう風にね、ミックス巻きしててもちゃんとまとまってくれて上品な巻きになるので、ミックス巻きもすごいおすすめです。で、横の髪は普通に単純に巻いてるんじゃなくて、そう、最後まで外さずに二重巻きしてるので、ちょっと後ろの毛とは違ったまとまった巻きじゃなくてふわふわな巻きになってるはずです、顔周りは。なのでね、春はナチュラルなふわ巻きすごいおすすめなので、皆さんもチャレンジしてみてください。私の髪の巻くコツとしては、まず最初に髪全体の毛先を外跳ねにすること。これをするだけで巻き残しとか毛先の巻き残しとかも減らすことができるので、すごい初心者さんにはおすすめです。で、あとは顔周りの横の毛を外巻きで二重巻きすること。それをすることによって、なんだろう、ナチュラルな、ちょっとまとまった巻き髪っていうよりかは、ふんわりした巻き髪を作ることができます。で、あとの髪は、まあいつも通り、外巻き、内巻きってミックス巻きにしてるんですけど、まあそこは自分の好きなように、そう、全部外巻きでもいいし、ミックス巻きでもいいしって感じで、まあ、臨機応変なんでも合うと思います。で、前髪は、まあいつも通りその横の髪の毛と一緒にまとめて外巻きにしてるんですけど、もうデコが近いから皆さん火傷には注意して、ぜひこの動画を見ながら一緒に練習してみてほしいです。はい、では最後まで見ていただきありがとうございます。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。